宅地到着しました。来ました。やっぱ案内板とか見ててもさ、うんうんうん、みんなちゃんと一応金閣寺になってんだよね。あー、なんか名前違うんでしたっけ。そう、本当は六音寺金閣っていう、うん、本当に金閣六音寺って書いてありますね。知名度がね、もうあの天閣の圧倒的に高すぎるので、ね、ちょっと変わってしまった。ちらっと あの辺名前が金閣が正解だから、テストの時どっちかって悩んじゃうけど金閣寺でいいんですかね。なんか六音寺って習った記憶が、まあ、こんだけあの案内板が金閣寺って書いてるやつはもう正解でいいよなって思っちゃう、ね、金閣寺入ってきました。お札がめっちゃかっこいいです。これが参拝券っていいよね、うん、金閣金閣誰が作ったかご存知。さすがにさすがにさすがにわかりますか。足利の吉光さんっているかな何代目かっていうか将軍の来ました3代目。そうそうそう、もうさ3代目のやつさ1つ2つ3つじゃん。だから3つなんだよね。だから吉3つ。そうです、そうです、それで思いました。そう、なぜかあの江戸の方も3代目が家3つかわいい。ちなみにあのここ鳳凰ってわかる、このてっぺんでね、鳳凰がいる。本当だ、鳥さんがいるからさ。鳥さんがちょっと空に同化してるけど足利義満ですけども、はい、あの義満の凄さって意外とし語られてないんですけど、はいはい、あ征夷大将軍じゃん。あ、どうぞどうぞ、大丈夫です。征夷大将軍じゃん。で加えて太政大臣っていう役職やってるのね。はいはいはい。ちなみにあの征夷大将軍やってて太政大臣になったのは未だに義満だけ。おお、唯一無二。そう、唯一無二で、その上で最後出家するから、はいはいはい、それあの武士、うん、公家のトップになった上で、そしてあの仏門にも行くっていう全部の権力を持った男が足利義満強い。やっぱ足利はその3代将軍が、うん、あのマックスだったのがすごい分かる。はいはい、だんだんあれですもんね15人いて、うん、あの3代目がピークだったよねあと有名なのは8代目 の金じゃなくて銀作った方ね。はいはい、吉政。そう、あの行けば分かるけど銀じゃないからさ。銀じゃないんですよね、木なんだよね。書院作り、書院作りでしたっけ。そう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 、お金がなかったのかって思うぐらいこの3代目がピーク、うん、でピークがどれぐらいすごかったら本当にその3つのね、うん、権力を持った男足利義満って分かりやすいですね。ぜひそんな義満の凄さ知ってください。はい、